老後日本で暮らせるほどの金額を貯めるのが難しいだろうと思い、物価の安い国でスローライフを送りたいと考えています。税金面や治安面など含めておすすめの国ありますか？またスローライフを送るにあたってアドバイスいただけたら嬉しいです。こういう質問ってやっぱ多いんですか？なんかたまにそういうのなんか将来不安な人やっぱ多いんじゃないですか、金銭的に。ただ、他の国に行けるだけのバイタリティがある人って、大体日本で働くとそれなりにいい給料もらえるんですよね。いや、そうなんですよ。今、将来の貯蓄ができたら、多分安い国でスローライフを送るのは難しいと思うんですよね。そうですよね。安い国って。多分日本って結構楽な国なんで。うん。結構そんなしんどい思いしなくて、税金面はちょっと分かんないけど、治安面ではだいぶ楽な方なんで、スローライフは送りやすい。だって、欧米人がスローライフを送るために、多分日本に来るような時代になるので、そうですよね。そう考えたら、日本がやっぱ結構上がりの国ではあるので。うん、だから日本で稼いで、もう働かなくていいっていう状態で東南アジアとかに行くんだったら、多分いいと思うんですけど、ただ東南アジアで金稼ごうってなると、現地の言葉とか英語とか喋らないときついですからね。これ難しいんじゃないかな。こんばんは。切り抜きを見ていると日本にこのままいるのが怖いと思えてきました。30代前半でも今から外国を逃げるくらいのお金を稼ぎたいですが、どうすればいいでしょうか。いやみんなあるんですね、そういうのが。でも30代で外国へ逃げるぐらいのお金が日本で稼げるんだったら、日本は稼げる国だから、そのまま日本に続ければいいと思いますよ。逃げる理由は稼げないから逃げる。もうなんか日本でどうにもにっちもさっちもいかないから逃げる。高飛び以外の理由ってあんま逃げる理由でないですもん。そうですね。もちろん税金が他の国が安いからという、なんかやりきったゴールとして予想を持つしかないので、今どちらも選ぶ状況にないと思うんですよ、この方が。うん、なので、日本で稼げなくなったら外国で寿司職人とかやればいいんじゃないかなと思います。はい、あでも稼げる方法が困るのに、610円の投げ銭しちゃダメですよ。確かに。金を使うな。そんなラテマネーの使い方一番良くないんで、うん。日本で大麻を合法化したら社会はどのように変わると思いますか？合法化しちゃったらそんなに影響ないんじゃないですかね。うん、なんかタバコと一緒で、まあ未成年ってタバコ吸ってみるんですけど、大人になるとタバコ吸わなかったりするじゃないですか。はい、だから、あ、こんなもんなのねって言って、別になんかそんなに吸わないで終わる気はしますよね。そうですね。あと、はい、明日から合法。じゃないので、議論があった上で、制度を組んだ上での合法ってもらうんで、多分影響は最小限になってると思いますね。うん、なんか、オランダが大麻合法になって、うん、若者大麻数量減ったらしいんですよね。へぇー。いや、なんか、高校生タバコ吸ってると大人、はい、その悪ってイメージなんですけど、はい、その大麻別にいつでも吸ってもいいし、で、大麻にその悪のイメージがないんですよ。なるほど。だから、鈴とぐでんぐでんになってるし、だから若者が実は大麻を吸わなくなってしまったっていうのが、統計的にあったみたいですよ。面白いですね、その統計。旦那にすぐ切れてしまいます。優しい嫁になる方法を教えてください。いやいや、もう切れてください、それは。あ、そうなんです。切れちゃっていいんですか？切れる理由があるんだから切れてるってことですよね。なんか優しい嫁の方が正しいっていうのが良くない気がします。なんか喧嘩でいいじゃないですか。でもなんか一緒に住んでる若手の後輩とかから、お前顔がムカつくんだよとかで切れられたらめんどくさくないですか？あ、それは優しい嫁になって切れないんじゃなくて、別れた方がいいわけじゃないですか。受け入れる理由がないから。はいはい、あ、みんな思い通りに言いたいことを言い合って、はい、それで合わないんだったらもう離れた方がいいですよと。僕なんか楽だとは思うんですよね、はいはい、あ、じゃあ切れてても一緒にいたいと思うんだったら別にお互い切れて好きにやればいいんじゃない、はい、それの方がいいと思う。確かに、まあ、確かにね、その切れたい理由をずっと不満をため続けてあと何十年生きるんですかって考えるときついですよね、はい、でなんか切れることがなニュートラルになって、そんなにお互いに切れるぐらいでなんか気遣わないぐらいの関係になるのがこの二人とは理想っぽく見えますけどもね。まあでも大変ですよ。家族が切れると、いろいろと。奥様はやっぱ怖いもんなんですか？なんか僕の周りは全員が共済家なんですよ、やはり。そうですね。いや、でも多分うまくいってる人大体共済家なんですよね、僕の周りで。共済家の人は幸せそうなんですよ。はあ。で、なんか、亭主関白寄りな人もまあいるんですけど、往々にして、なんか、離婚しがちなイメージなんです、僕は。どちらかというと。あ、確かにそうですね。なんか結局、まあ、共済化のパターンだと、まあ、その離婚するというカードを女性側から切ることがないので、うん、結果として長続きしてしまう。あと、共済化の人って、言われると、あ、わかりましたって、その状況に流されがちなんですよ。
なのでその離婚をするみたいなその大きなカードを切ってそのなんか生活を変えようと思わなくて我慢すればいいんでしょって我慢しちゃうっていう。あ、我慢のキャパが多い人はそれがあのメンタル面に来ないだったら最強なんですよね。楽なんですよね。まあ、でも世の中は雨降ってなんかその濡れて嫌だとか世の中嫌なことはいっぱいあるわけじゃないですか。はい、だからまあそういう意味でその嫌なことはあるよねっていうので受け入れて終わりなはずなんですけどね。うん、旦那の年収400万で45歳と私は35歳で障害年金が少しあります。家はローンで半分返しました。貯蓄は300万くらいです。息子が一人いますがもう一人育ててみたいです。可能だと思いますか？はい。可能っぽいけど、同じその経済状況ではとかは難しいと思うんですけど、育てるのはできるじゃないですかね。うん、まあこの方がそれをしんどいって思うんだったらちょっとお勧めはしないですけど僕は。でも400万あるんだったら全然問題ない気がしますけどね。今400万で、今まで300万貯められたってことは、年間に、確かに。20年ぐらい働いて、15×20、あれ計算分からなくなりました。で、ローンもちゃんと返せてるんだ。すごいですね。うん、だから、別に問題なさそうな気がしますけどね。社会経験のない先生にひろゆき氏は否定的です。この問題の解決のために二人はどのような制度設計を提案されますか？現場の先生が一斉に長期間研修や離職で何かの業種で社会経験をするのは非現実的だし、教員免許を取る学生にインターン的なことを課しても短い期間お客様扱いで終わりそうです。また一概に社会経験といっても民間公務員自営業と全然中身が違いますし、どの業種にしよう社会全体のごく一部な気がします。もう本や人の話の受け入れでもある程度仕方ない気がします。ということで。社会経験、学校の先生が自分の専門としている授業を教えるっていうことに特化できないのがやっぱ問題だと思うんで、僕部活とかに結構反対派なんですよね。やっぱしんどい思い、学校の先生がするのは良くないと思うので。はいはいはい。だからアメリカとかだと、近所のバスケを教えるのが上手い人みたいなのにお金払って、その人がバスケを教えたりしますよね。学校の先生は別に、教科を教えるのが仕事なんで、スポーツはやんねえよっていう。そう、まあ、僕も田舎で本当に学校に中学とか同級生全然少なかったんで、もう誰かが部活入んないと、もうその部活が成立したいから入らなきゃいけないみたいな、その田舎もやっぱあるんですよね。でもそんなところで結果出したところで、その先、じゃあそのサッカー部で頑張った子は高校行っても活躍できるのさ、その可能性も低いから、そういう人なんか受け入れてた方が僕はいいと思いますね。だから学校の先生の責任をもっと少なくしていけば、社会経験なくても多分成立はしていくと思います、ね。うん、だから僕はその学校の先生が社会経験ないのに、そのなんか社会とはを語るのが嫌なので、学校の先生が社会を語らなければいいと思うんですよね。だから僕数学を教えるの得意ですよと、ただ学校の先生しかやってないから、社会人ってどうなるか分かんないけど数学やっといた方が便利だよぐらいで、なんか数学ができないと社会で困るんだみたいな、いやいやお前出たことないじゃんみたいになるんで、はい、なんかやって、あのまあ今年の4月からでしたっけ、高校の家庭科でなんか資産運用の話を入れなきゃいけない、多分まあ、なんか1年間の授業だから本当に多分数ページだけ学ぶようなことになると思うんですけど、学校の先生、公務員は基本的にお金稼ぐの下手な人が多いので、そういう人の授業ってやっぱ聞くのしんどいと思うんですよね。そうなんですよね。要は、そんな公務員で毎月給料をもらってるようなやつが金を稼ぐとはどういうことかっていうのを教えるっていう。あとはその文科省が教科書作って、今の状況で資産運用の話をするってなって、日本株じゃなくてアメリカ株買った方がいいですよみたいな教科書作れないと思うから、なんかあんまり実用性ねえんじゃねえかって思うんですよ。何教えるんですかね。そうなんですよ。まあ、ざっくりとしたら本当表面的なものだけで終わるから、あんまりそれだったら、確かに、アメリカ株のインデックスぶち込んどけよっていうのがある種正解ですけど、それを教育で教えるのはさすがにまずいですもんね。日本の教科書に書きづらいと思うんですよね。しかもそのやっぱ経済に関する話ってどんどん変わっていくじゃないですか、はい、で教科書ってやっぱ5年10年使えるものにしなきゃいけないから、はい、なかなか難しいですよね。そうだ、過去しか語れないから、なかなか資産運用難しい、教えるのは難しいと思いますね、日本では特に。そうするとなんかありきたりななんか一般論をさらっと書いて、専門家に相談しましょうみたいな、なんか無難なことになっちゃうんですかね。なんかどうせ地元に一人か二人ぐらい資産家いるから、そいつらおじさんとか連れてきて、その人の話聞いた方がまだいい。近所の金持ちのおじさんの話を聞いてみました、はい、どうやって儲けたんですかって。確かにそっちの方が分かりやすいですね、はい、面白い気がするんですよね。好きなことを仕事にすることと、好きじゃないけど素質が評価されてることだったら、まずは評価されてる仕事と何考えるべきでしょうか。好きなことを仕事にできるんだったら、それ超良くないですか。でもクイズが仕事になるって普通思わなくないですか。
で僕は思わないですなんたまたまなんかこれがお金に変わってるのかいまだによく分かんないですね。いやすごいですよね。なんかそんなあそれで食える人って世の中にいるんだっていう。いまだに僕も分かんないです。別にクイズもなんか今は好きですけど全く興味なく通ってきたものなので。あなんで今そんなクイズ大好きとかでもないんですか。今もそこまで人生かけて好きかって言ったらそこでもないですよ。あそうなんですね。全然ガンダムの方が好きですね。ああガンダムで食うのは難しそうだな。そうですね。ガンダムで食うのはガンダムの仕事をするかガンダムに関するうんちくあることないことを言って発信するしかないから難しいですよね。もうアメトークのガンダム芸人とかに出るぐらいですよね。そうなんですよ。まあでもこういうなんか今配信系があるからもしかしたら。いやでもならもし喋るとしたら少なくとも何らかの形でガンダムに関わってた人の話の方が価値があるから、うん、好きだけだと難しいのかな。でも例えばじゃあそのカズレーザーさんの YouTube チャンネルで、はい、ガンダムについて2時間ずっと喋り続けてくださいっつってカメラポツンって置かれたらどうします。あでも喋るかもしれないですね。面白くなるかは正直分かんないですけどなんか思い出話とかまあどうしても解雇主義になっちゃうんですけど、うん、なんか自分とガンダムの接点みたいな話は多分ガンダム好きってかまあ結局その好きなものって喋ろうと思えばいくらでも喋れたりするじゃないですか。それがいいなんかクオリティは良し悪しは分かんないですけども、はいはい、喋るんだ。僕そんなに喋れることないですね。でも結局後半は知識の話になっちゃうんですよね。あ、はいはい、熱量は多分ね前半は高いけど、うん、後半は知識とかによってってなっちゃう形になるのかな。ちょっとマネージャーさん聞いてたら一回進めてみてくださいその企画をあのカズレーザーさんがどれぐらい熱意を持って喋れるのか興味が湧きました。途中で眠い顔してたら申し訳ないですけど宮迫さんの授業についてどう思いますか。焼肉屋ですね。ああはいはい、渋谷で大失敗してるというので有名な。俺でもこの前渋谷たまたまニャンコスターのスーパーサンスケさんと一緒に行った時にあ確かこの辺宮崎さんの焼肉屋あるんじゃないかなみたいな話を2人になったんですけどまだ営業してないんですよね、うん、そうさっさと営業しちゃえばいいのになんでしないんですかね。それも全然よくわかんないですけどなんかあんまり動画見てないんでわかんないですけど、うん、営業ができない状況なんですか。なんかそれもなんか内装工事をもう一回し直すとかいう動画があってましたよ、うん、いやもういいから営業しろよと思うんですけどなんか金ないんだったらさっさと営業開始して、こんな話題になってるわけじゃないですか。なんかネットニュースとかでも芸能人の人も話題に出したりとかで。はい、かさっさと営業したら、それなりにお客さん行くのに、なんで営業しないんだろうってよくわかんないですよね。なんか別に、テナント料も借りてるから払え、もちろんずっとなんか、月何百万とか払い続けてるらしいですよ。へぇー。それでなんか、今度内装工事でまたなんか2000万とか3000万とかかかるみたいな。でもそれで今赤字になってることで授業をやめないってことは別に成立してなんか赤字だから大事な時計を売ってお金作るっていう動画上げてました。あでもそういうなんか話が転がるんだったら別にいいんじゃないかと思いますね、うん、なんか本当はあの人バカなのかなっていうのが僕不安なんですよね。でも別に一人でやってるはずはないので何らかのなんか、なんか最初はその YouTuber ヒカルさんっていう人が1億円出しますっていうのでやったんですけど、なんかそれ断っちゃったから今本当に宮迫さんだけがお金出してるっぽいんですよね。へえ。だからなんかまあ動画のネタになってるにしてもその動画の再生数で考えるとまあ2、30万円ぐらいは入るけどその数千万どうすんのっていうのが全然わかんないですよね。なんか別に何らかのゴールがうっすら見えててそれが明かしてないとかじゃないんですか。いやだからゴールないっぽくて本当に牛島くんみたいで面白いんですよね。あだとしたらそれは面白いですね。そのなんか失敗談が結局最後金になりそうな気がしますね、うん、まあ元は取れないと思うんですけど見てる人は笑えるっていう。だリアル牛島くんにハマって落ちていく人を見てる感じで動画面白いですよ。あちょっと見ます、はい、悲しい気持ちになるかもしれないですけど。あいいですね、はい。